小倉百人一首、山辺の赤人。田子の浦に、打ち入れてみれば白たえの、富士の高根に雪は降りつつ。田子の浦に出て、雄大な風景を眺めてみると、真っ白な富士の高い峰に、今まさに、雪が降り続いていることだよ。古来の田子の浦は、静岡市の佐田峠のふもとから、倉沢、由比、蒲原周辺までの海岸を指していました。現在の静岡県富士市の田子の浦湾とは、少し離れていたとされています。山辺の赤人は36歌仙の一人です。聖武天皇の時代に天皇の行幸に付き従い、各地で天皇参加の歌を残していることから、宮廷歌人であったと言われています。柿の本の人麻呂と並ぶ、万葉集の時代を代表する歌人。人麻呂が主観的な感情を表現する叙情歌を得意としたのに対して、赤人は、自然の美しさを客観的に読む叙景歌を得意としました。万葉集で初出となる富士山の歌を読んでいます。山辺の宿根赤人の富士山を望みし一首。宿根は古代日本における称号の一つです。大和朝廷初期には、武人や行政官を表す称号として用いられました。主に、物の部氏や蘇我氏の先祖に、宿根の称号が与えられました。8世紀に天武天皇が制定した八草の姓で、姓の一つになりました。真人、阿孫に次いで3番目に位置します。大友の村寺など50氏に宿根の姓が授けられました。奈良時代後半以降になると、出身を問わず、功績などのあった宇治などに与えられるようになりました。天皇家に近い血筋の豪族や、功績のあった者に高い地位を与えて、天皇中心の政治を進めようとしました。雨土の別れしときゆ、寒さびて高く遠とき、駿河なる富士の高根を、天の原降り裂け見れば、渡る日の影も隠らい、照月の光も見えず、白雲も居行きはばかり、時じくそ雪は降りける。語り継ぎ、言い継ぎゆかん。富士の高根は、朝歌に対する反歌。田子の浦湯、打ち入れてみれば真っ白にそ。富士の高根に雪は降りける。雨土の別れし時は、世界の始まりを表現する言葉です。
古事記では天地初発と記されています。天と地は最初は接していて、その後分かれて天と地ができたとする中国神話の影響かもしれません。当時の知識人は漢文を自在に読み書きできたので、このような美しい表現になったのでしょう。原文では富士、富士などと記されています。富士山のことであり、神々しい姿は古来から有名でした。富士山は神の鎮まる山として山麓に数多くの浅間神社が鎮座していて、信仰の対象になってきました。小倉百人一首のこの歌は新古今和歌集から取ったものです。万葉集と新古今和歌集では少し異なっています。万葉集は素朴でおおらかな雄大さがあります。一方、新古今集は調べを重視した優美さを表しています。田子の浦湯は田子の浦を通って富士山が見えるところまで出た。田子の浦には田子の浦から富士山を見たとなります。雪の白さについては真白にそと直接的な言い方をされていて素朴でしたが、白たえのと白い布に例えられています。雪は降りけるはすでに雪が降っていた、雪は降りつつだと今も降っていることになります。富士山は縄文時代から日本人が崇拝してきた霊山です。